お疲れ様です。車のキーレスの電池がいっちゃってるんですけど、交換ができないジャンクスタイルです。いやお前女子かってね、キーレスの電池の交換ぐらいやれよって思われるかもしんないんですけど、あの普通くぼみみたいのがあるじゃないですか。あそこにこうほらなんだろう、ドライバーとかちょこっと差し込んでさ、パキッて開くじゃないですか。あれのくぼみがないんですよ。んで車好きとか、あと車関係の仕事してる方々数名に見てもらったんですけど、これあかんわみたいな感じになってて、これもうこれ以上やると壊しそうだからディーラー持っていけって言われたんですけど、ディーラーさんに持っていくとね、電池交換でもすごくかかるじゃないですか。どうしたもんかなと思ってるんですけどね。私鍵で開けてるんですよね。結構はずいっすよ、車止めて鍵でガチャって開け閉めすんの。何時代の車みたいな感じになってますからね。だから旧車でもないのにもう鍵でやってるからね。旧車でほら鍵でやってるとかっこいいけどさね、ただのオンボロじゃんみたいになってますからね。というわけで、どんな導入、あの今日はね、中古品の紹介、中古品の購入品の紹介です。久しぶりにジャンク品しばらくやってなかったんですけど、その間にちょこちょこっとね買ってはいるんですよね。でこういったね動画にしないとなかなかね置きっぱなしにしちゃうんで、ちょっと片付けようかなと思って動画撮ってます。つまりあの今この動画を見てる方はね、あの私のお片付けに、付き合わされてるっていう感じなんですけど、まあそこそこ面白いものも買えてるんでね、どうぞ最後までお付き合いください。パーキングケースですね、トミカの。何台だこれ、何台入んの今。何だろう、昔のやつよりちっちゃくなってるんですよ。16台しか入んないんだ。あの1段8台のかけ2で16か。で1個セカンドストリート1個500円ですね。まあ500円ぐらいだったらいいかなと思って、昔の企画のやつ探してるんですけど、なかなかないんですよね。だからもうこれ、ずいぶんちっちゃくなったなぁと思いながら買っちゃってますね。これまああの、箱の保存でもいいし、なんだ、ルースにしたものをね、入れてもいいし、多分、箱かな、あの、トミカ買ってきたものを箱をね、どんどん入れてる感じですね。ルースのやつ入れると結構ガチャガチャしちゃうんで、やっぱルースはあれだね、あの、ダイソーのやつとかがいいっすね。仕切り店とかのやつね。で、トヨタ 2000GT なんですけど、これあの、なんだっけ、日本の名車だっけ、64分の1のデアゴスティーニさんが出されるやつの前に動画撮っておこうって思ってたんですけど、あの、私らの地域、九州だと多分2日遅れぐらいなの、15日。だから、これアップするのが15日ぐらいかなと思うんですけど、まあその前にやっとこうかなと思って、これ、何かわかんないし、上から見てこう、あ、2000GT だと思ったんですけど、ちょっと出してみようか。裏面こんな感じなんですよね。で、株式会社トミーとしか書いてなくて、何なのかわかんなくて、この状態だっ、もうさっきの状態だったんで、で、こう、わかんないやつをね、見るときは、調べるときはですね、日本製のやつだと、例えばトミカだかとかだと、あの、ST マーク、玩具安全基準合格証があるんですよ。日本玩具協会様の。これの番号で検索ができるんですけど、これね、確かね、5年以内。発売後5年ぐらいのやつは検索できるんですよね。で、これ見ていただいて分かると思うんですけど、2って書いてあるの。例えば、今だと22とかだと思うんですよね。これ、西暦の2002年に、出願されて合格しましたよっていう証なんです。なので、これ検索しても、番号検索しても出ないんですよね。ただ、2002年に、トミーから出たトヨタ 2000GT っていうヒントはあるんで、調べてみたらこれっすね。まあ雑誌の付録だったやつ、見たことある方も多いんじゃないですかね。あれトミカリミテッドのトヨタ 2000GT なんですよね。要はヴィンテージとかじゃなくプレミアムでもなくね、その前にあったんですよ。黒でかっこいいなと思って、そうそう、ホイールもいい感じなんですよね。これぐらいしてほしいですよね、プレミアムでも。これ開けようかなとか思ったんですよね。あの、比較したいなとか思って。あの、ディアゴスティーニとね。ちょっとね、ここノリが緩いぐらいで、あとね、ブリスターの状態もそんな悪くないし、ちょっとこれはね、未開封で撮っておこうかなって思ってます。何のために買ったんだろうね。あ、ちなみに550円ですね。まあ、550円だったらいいよなと思って。かっこいいね。で、これはホビーオフかな。あの、懐かしいでしょ。あの、なんだろう。
以前から集めてらっしゃる方の見覚えがあるというか、ホットウィールとかに興味ある方、中古で見かけることも多いかな。あの G マシーンズ、ホットウィールなんですけど G マシーンズって言って結構でかいやつですね。なんだっけ、50分の1とかそんな、なんかあれなんて言ってないんだろう、あのほらマテルが出してるカーズのあのミニカーあったじゃないですか、あんな感じ。これ懐かしいなと思って、これいくらだったっけな、300円ぐらいだったと思う。ちょっと値段は見えないけど、そうだ、都合よく今月発売になってますね。単品販売に入ってたシルビーコブラ 427SC なんですけど、これだけうん、あの差があるんですよね。なので中途半端にでっかいので、うん、あんまり人気なかったと思うんですよね、これ。まあ今となってはね、ちょっと珍しいかなと思って買ってますね。これいつぐらいだ ?2007 年だって。うわ、15年ぐらい前か。それは懐かしいよね。ずずずっと。あとマジョレットが110円だったで買ってますね。この辺懐かしくないですか。イグアナドンの、アウディ TT。あの、恐竜シリーズもあったんですよね。これなんだっけ、プレシオサウルスの、なんだっけな、あれだよ。あ、もうライセンスなくなったやつ。あの、たまにマジョレット、あれなんですよね。ライセンスがなくなったら、こう、裏面の表記を削って、で、出し続けるっていう。だから、フェラーリの半径がなくなった時も、表記削って、なんか似たような感じで出してたんですよね。はい、でこれは、ステゴサウルスか。ステゴサウルス書いてあるの。バンクセキュリティ。そう。あの、ホットウィールのあれみたいな感じっす。そう。あれみたいな。はい。な感じで。まあ、日本独自企画であったんですよね。こういうのが。で、あの、ノリスタ、懐かしい。わかるかな今の若い方。乗り物スタジオとタイアップしてたっていうか、これも何種類か出てたけど、なんだっけ、フォードのトランジットだっけこれ。忘れた。うん、でもそんなの。にただシール貼っただけなんですけど、これも日本独自企画ですね。どれもね、なかなか状態が良かったんでね、あの、買ってる感じですね。あと、モーガン。昔から出てたキャストなんですけど、そうだ、ここ見たら、ここなんか不自然にこう、なってるじゃないですか。ここ、昔はメイドインフランスって書いてあったのを、フランス製じゃなくなったんで、削ったっていう感じですね。まあ、そんな感じ。なんで、都合が悪い部分はね、どんどん消していくっていうのがマジョレットのスタイルですね。これもクラシックカーでいいっすよね。だからモーガンなんて知らなかったんですけど、私もマジョレット知ったような感じですね。そういうことってありますよね。あの、ミニカーで初めて知るっていうね。あとめっちゃ見づらいですけど、ちょっと反射して映り込むんでこんな感じにしてます。すいません。グフカスタムとウィンダムとマーク2ティターンズのあの、リバイズドっていうかのやつね。の、あの、なんだろう。完成済みのジャンク品、要はあの、組み立て済みのやつなんですよね。それをあの、私あの、結構ね、変な墨入れとかしてあるんで、それをちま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 一パーツずつね、あの、で、グフカスが1320円だって、あと、ウィンダム1100円の、ティターンズのマーク2に至って880円だからね。自分で作る楽しみもあるけど、やっぱ仕上げるの私好きなんですよね、一つずつ。そう、あの、作る手間はね、どこか見知らぬ人に任せて仕上げをやるっていうね。ただね、結構ね、人によってはね、ニッパーの跡とかが激しく残ってたりするんでね、それをまたね、ちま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 ヤスリとかコンパウンドで磨き上げてるわけですよ。ガンプラで言えばこれもありましたね。あの、エントリーグレードニューガンダム、これは多分1000円ぐらいでしょう。で、安くあって800円、まあ900円ぐらいかなと思うんですけど、550円であったんです。550円。で、これファンネルないし、フィンファンネルないし、いいやとか思ってたら、550円だったらさすがに、ねえ、いいかなと思って買っちゃいました。あの、ちなみに、これは組み立て済みじゃないです。未開封状態のやつですね。ガンプラばっか買ってんな。あとこれ、あの、またガンダム関係なんですけど、ジョニーライデン、2個ぶら下がってたんでね、買ってきちゃいました。これなんだっけ、Gフレームとか、なんか触眼のやつ。これ高かったんです。800円ぐらいしたんですけど、ジョニー・ライデンの後期大型ザクがいたら、ね、買っちゃいますよね。これ SD のやつ、これ何のシリーズかわかんない。多分触眼でしょ。これがね、もうちょっとでかければ144分の1に近いんですけど、HG とかのサイズね。
ちょっとちっちゃいんですよね、二回りぐらい。だけど、まあ、結構いい出来なんで、これもね、また仕上げたいなと思って。これももうちょっとね、でかければね、BB 戦士に近いんですけど、まあ、そんな、ちょっとすんたらずな感じなんですけど、ね、これが800、あ、これは300円ぐらいだったかなと思います。まあ、後半ちょっとガンダム関連ばっかだったんですけど、また最近ちょっとね、プラもいじってるんでね、こんな感じで買ってますよっていう感じです。感じ。あとまあ、あれだね、トヨタ 2000GT に関しては、ディアゴスティーニのやつ、相関号はとりあえず買おうかなと思ってるんで、多分動画アップする日にはおそらく入荷してるんじゃないかなと思うんで、この次の動画ぐらいではね、紹介できるかなと思います。まあ、散々ね、レビュー等々上がってると思うんですけど、まあまあ、私のレビューも聞いてやってくださいよ。あと、マジョレット等々買ってますね。こんな感じでブラブラしながら、ジャンク品いろいろ買っておりますね。一つ一つはね、そんなに高くはないんですけど、やっぱり合計すると計算したくなくなっちゃう金額ですね。はい。じゃあ、ここまで見ていただいてありがとうございます。また次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。